風が強いのでステルスできます。で後ろのこの橋ですね。こことここペグダウン。これはまあ仮ですから後で降りてですね。で中の糸はあそこで釣り上げるためにリッジラインをつけて、ここでみんなリッジラインをつけて、ここで糸で釣り上げてポールなしにします。ここの橋をここでペグダウンして持ってきますね。よいしょ。この場所にこの橋を持ってきます。仮固定を外します。よし。ステルス完成。結局二股ポールを立てて設営しました。吊り下げ立てだと不安定すぎました。よいしょ。こんな感じですね。後ろ少し持ち上げてます。琵琶湖です。うまそうだよ。なかなか琵琶湖晴天。
こ
watching this video. Please subscribe the channel.